皆さんこんにちは。廃棄イラストレーターのアリです。今日も楽しんで描く廃棄イラストやっていきたいと思います。このチャンネルは iPad を使って背景の描き方や風景の描き方、だったり iPad のアプリの紹介をしているチャンネルになりますので、興味がある方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。さあ今回なんですが、今回ですね、写真を撮ってイラストに使おうってね、やっていきたいと思います。写真っていうのはですね、季節によってこう撮れるものが違いますので、特に今のこの新年のこの時にしか撮れない写真っていうのが、ね、重要になってきますので、ぜひですね、こう1年通して写真を撮って、まあそれを管理してですね、イラストに使おうっていうのをですね、思っておくとイラストのステップアップにつながると思いますので、ぜひ最後まで見てですね、どういう風な写真を使ってイラストに起こしていけばいいのかとかね、説明しておりますのでご覧ください。それでは早速やっていきましょう。さあ今回ですね、写真を撮ってイラストに使おうって内容なんですが、写真をですね、イラストに使うために撮る。で、まあどういう風にイラストに使うのかっていうね、ところからやっていきたいと思います。で、そのイラストに使う方法なんですが、以前の僕の動画でもですね、やっぱりこう写真いっぱい撮ってねっていうのを結構何回も言ってきてて、まあ、写真をどういう風に使うっていうのもね、やってきてたんですが、まあ今回ですね、それプラス、まあ以前やった内容プラス他にもですね、イラストに使える内容として、紹介していきたいと思います。まずはですね、イラストの構図の参考として使う。こう写真ってやっぱりこう、その場のものをバシッて収めることができるので、例えば下から上を撮ってみたりとか、結構高いとこから下を撮ってみたりとかですね、そういうのをして、置くとですね、例えばイラストで0から考えてパースを0から引いてですね、例えばこれ下から上を見上げた時にパースのこのラインとかどこにどうすればいいんだっけっていうのを0から考えるよりですね、まあ、写真を自分で撮っておくとですね、あ、この構図ちょっと面白いなっていうのを撮っておくと、それを元にですね、パースのラインとか引いてイラストに使うことができるんですね。なので本当に自分の中の構図の参考として撮るっていうのが1点目。そして、イラストにそのままテクスチャーとして貼り付けるっていう方法ね。これ以前もやりましたけど、まあ、これ王道の使い方なのかなっていうのが、2点目。そして、リアリティアップの確認。まあ、どういう素材感なのかなとか、そういうのをですね、やっぱりこう、頭でイメージして描くより写真があった方がね、めちゃくちゃ楽なんで、そういうリアリティアップの確認として使うということができます。そしてその写真ですね。写真はですね、まあ、撮ったら溜まるんですよ。まあ、当たり前ですけど。なので、まあ、管理がね、非常に重要になってきます。なんでかっていうと、まあ、溜まるって言いますね。溜まると、必要なものがね、見つからなくなるんです。もうね、僕も全然整理しなかったんで、どこにね、どこに何があるか全くわからんみたいな。確か撮った気がするんだけどとか、そんな感じでね、本当に、スマホでね、基本撮ってるんですけど、まあ、スマホで全然大丈夫です。スマホで全然撮ってて、そのスマホのね、このカメラロールが、バーって長くなっていけばいくほど整理したくなくなるんだね。なので、整理はね、した方がいいよというところもやりたいと思います。で、その内容なんですが、内容とかアプリなんですが、まあ僕はですね、僕の場合はですね、写真管理アプリとかじゃなくて、もう Google ドライブでですね、保存しております。まあ、かなり便利なんで、まあ Google ドライブね、使っとくとないよって人は、まあ、使ってみていいのかなと思います。仕事でもですね、僕データの受け渡しとかで、Google ドライブ使ったりしますので、まあこの辺はね、すごい使いやすいのかなと思って使わせてもらってます。まあ無料ですしね、無料だと 15GB までですが、無料でも使えますので、まだ使ったことないよって人は試してみてもいいのかなと思います。じゃあまず最初にですね、この写真をイラストに使うために撮るっていうところからやっていきたいと思いますが、はい、こんな感じですね。ダダン。イラストに使える写真、まあ、使い方ですね。まあ、どういうのかっていうと、最初にね、言ったように、イラストにしたい構図っていうのを撮っておいてあげて、まあ、それを参考にしてあげると。で、いろんなアングルで撮るとね、本当に使いやすいよっていうのがポイントになります。で、今回これはですね、もう真正面から撮ってる写真なんですけど、まあ、たまにはこうね、こう平面の感じというか、もうズバッとね、奥まであるような、まあ、これ面白いなっていうところで、ね、パシャッと撮って、まあ、それをですね、後から使うときに、まあ、このままだとやっぱり絵的にね、奥の方のこの岩とかがもうちょっと面白い形にならんかなとか、まあ、雲がないなとかいうのがあったので、まあ、こういう写真があって、それを見てですね、あ、これちょっと面白そうだから、イラストにしたいなっていう時に、まあ、この形を使って、それを下絵に、まあ、ラフを描く時の参考にですね、しております。まあ、ポイントとしてはね、ここの、水平線の位置とかね、この崖の位置とか、まあ、砂浜か、の位置とかですね、あとはこの奥の方に、まあ、小島がちょんちょんとあるよと。まあ、こう、近い感じなんですが、これは3つぐらいね、奥の方にトントントンとこう入れれるんですが、まあ、イラストになるんでね、まあ、あくまで参考にする形なので、まあ、写真をそのまま使うというよりは、まあ、写真にちょっと味付けして、まあ、イラストでかっこいい感じにした方が、まあ、絵的には面白くなるのかなっていうのもありますので、まあ、あくまでもね、参考にして使うようにするといいかなと思います。まあ、プラスしてね、こういう雲、なんかわーっとね、荒れたような雲とかを入れてあげたりすると、まあ、なんかそれっぽいイラストができたなと思いますので、まあ、これを元にこういうのを使って、
作ることができるよという形ですね。なので、まあ、ゼロからこのアイディアを考えるっていうのも全然ありなんですが、まあ、もし自分が撮った写真とかがね、あると、あ、なんか、こう、パーというかカメラロール回してたり、保存したところを回してたりして、そういえばこれ面白そうだったんだ、このアングルで描いてみたん、見たいんだったっていう写真をね、こう持ってきて、それを写真から構図の参考にするっていうのはね、全然やる価値があるというか、まあ、やっていくと、まあ、時短にもつながりますし、非常にね、まあ、楽に描くことができますので、ぜひですね、やってみてください。まあ、こういう自然物だけじゃなくてね、建物とかもすごい、さっき言ったように下から撮ったり上から撮ったりですね、そういういろいろなアングルを撮っておくと、まあ、構図の練習になるかなと思いますので、あとはまあ写真撮るときもその構図を意識しながら撮ってあげるとさらにいいですね。なのでそういう形で、まあ、写真をうまくイラストに使う方法の一つとして、まあ、構図の参考にするというのがあります。ぜひ参考にしてみてください。でその次ですね、次はイラストのリアリティを上げるために彩色の参考にする方法ですね。これ形の作り方、まあ、形や作りですね、その葉っぱがどうなってるのかなとか、花がどうなってるのか、今回ちょっと岩ですけど、例えば花を近くから撮ってた場合に、あ、これ花びらがこんな形で、あ、こういう構造になってるんだっていうのが分かるようですね。なんとなくこう描くより、まあ、構造を理解して描くときに、まあ、そういう写真があったらですね、こう間違いない。なので、まあ、そういう確認用に使うことができます。で特にですね、この自分で、あ、ここの、こういう石の感じが欲しかったんだなっていうのを写真撮っとくと非常に便利なので、まあ、いいのに出会えたときはですね、ぜひ写真を撮ってみてください。これもですね、この横に走っているような、この岩ですね。この岩の感じとかを、まあ、塗るときの参考にして、まあ、これを見ながらね、を描いてるんですが、あ、まあ、こういう形で描くと、ちょっとリアルっぽくなるなとか、いう確認として、まあ、使った一例となります。こんな感じでですね、何も見ずにこうイメージで描くよりはですね、やっぱりこう写真があったりするとそれを参考にして描くことができますので、まあ、ぜひですね、これのイラストのこのリアリティのアップのつなげ方としてこういう形で使ってみてください。まあ、自分で撮った写真以外にもね、やっぱりこう Google 検索とかでもいろいろできますので、まあ、そういうので、あ、まあ、こうやって確認するっていうのも全然ありなんですが、まあ、写真自分で撮っておくとですね、自分が描きたい写真っていうのをこうバサッて撮ることができるので、まあ、それもですね、検索でいちいち探すより早かったりします。まあ、写真撮れてないやつはね、仕方ないんですが、まあ、自分で写真撮っておくとですね、まあ、その辺のこのリーチっていうのかな、自分の使いたいものにスッてアクセスすることができるので、まあ、やっぱりですね、全部検索するよりは自分で写真いろいろ撮っておく方が、こういう参考にする場合も時短につながるかなと思います。なかなかね、この検索するっていうのも時間かかるんですよね。そして3つ目が写真をイラストに貼り込んでリアルなイラストに使うっていうことですね。まあ、これはもうコピペで増やしてひっくり返してるんで、その辺がね、見えてますが、まあ、もうちょっとうまくやってあげて、もうちょっと引きで撮ってあげるとかね、地面を撮ってあげるとか、まあ、そんな感じでですね、もうがっつり写真のようなイラストを描きたい場合は、もうこういう形で写真撮ったテクスチャをイラストにパカッてこうはめ込んであげれば、まあそれだけでですね、まあ、かなり超リアルなものとして使うことができますので、まあフォトバッシュとかでね、使ったりもしますしね、まあそういうイラストに使う、まあ、直接使うための素材としてもかなりしっかり使うことができますので、ぜひですね、まあこれが一番わかりやすいかもしれないですね。まあいろんな写真素材があると、やっぱりこう時短につながるし、まあ、リアルに情報量を上げたい時とかもね、使いやすいので。まあ、ただ、イラストと合わせるときは写真をそのまま使うとリアルになりすぎてしまうので、まあ、少しこう、指先でぼかしたりとかね、いろいろ必要になってくるかと思うんですが、まあ、イラストに使うときに非常に便利なので、この辺もですね、写真を撮る利点となります。特にこういうね、素材とかは、やっぱりさっきも言ったように探すのが大変なので、自分で撮った方がね、早いです。なので、いろいろ撮るようにしてみると、イラストの作業がね、はかどるかなと思うので、ぜひいろんな写真を撮って、こんな感じでイラストに使ってみてください。で、このイラストの管理なんですが、このね、Google ドライブっていうのを僕は使ってるんですが、ちなみにこれですね、このマーク。これが Google ドライブになります。で、真ん中ですね、中が、いろいろ、マイフォルダがあって、その中にフォルダがあってですね。まあ、その中をちょっと今表示してるんですが、まあ、フォトとかいうね、中にこうやって管理してあげて、まあ、例えばこういうのを押してあげてですね。あと、壁とか。まあ、ちょっとこれは動画用にフォルダ作って少ないんですが、まあ、これがバーってある感じですね。こんな感じで壁をね、撮って、まあ、できれば正面から撮る方が、テクスチャーとして使うときは使いやすいです。こんな感じで壁をね、正面から、真正面から撮って、使ってあげたりすると、まあ、かなり素材にしやすいかなと思います。あとは空とかですね。まあ、こんな感じで、雲の感じをね、
撮ってあげると、なんか面白い雲だなと思った時にこうバシャッと撮ってあげたりすると、まあ、こういう雲描きたいなっていうのの参考に使ったりすることができますね。まあ、フォトバッシュだと貼り付けることができますしね。で、まあこういうフォルダ分けっていうのが本当に大事になってきます。で、これちょっと雑な分け方になってるんですが、まあ、空とかだと夕焼けとか、ね、まあ、朝昼夜で分けたりするといいかなと。まあ、あとは月が出てるとかね、太陽が出てるとか、そんな感じで分けたりとか、壁とかも今壁1だけになってますけど、自然物の壁とか、苔がね、わーって生えてるやつとか、まあブロック塀とかもいっぱいありますよね、ブロック塀が。そういうブロック塀とかで分けたりとかですね。こういうので細かくね、分けてあげると、より使いやすいです。ただし、もう撮ったらすぐね、やることをおすすめします。マジで。じゃないとね、1年に1回とかやるとね、大変なんですよ。はい。もう僕はね、そんな感じで、非常に大変なことをね、やるタイプなんですが、皆様には、すぐね、撮ってすぐ使うっていうのはね、おすすめします。なので、ね、大変ですよね。大変なんだけど、ぜひね、その辺を気をつけていただければと思います。こんな感じでね、いろいろ、鹿児島がね、これ桜島とかね、この辺は、種子島とかね、そういう形のがね、あったりしますよね。あとはこんな感じのね、写真の素材で花の確認をしたりですね、桜だったりとかを確認したりすることができますので、こういう砂浜とかもね、まずこういう自分で撮った写真があればあるほど自分のイラストの助けになりますので、ぜひですね、いろいろ写真を撮ってこういうイラストに使ってみてください。で、最初にも言った通りですね、こうやっぱりこう日本は四季ががっつりありますので、もう今の時期しかね、撮れないものってのがあるんですよ。で、それがですね、例えばこう、夏とかに、こう冬の絵を描かないといけない時とかがあったりした場合に、で、自分で写真撮っとくとね、いいんですね、それが。あ、こう、冬の空とかこんな感じの色だったなとか、冬の植物とかこんな感じの色だったなとか、そういうのがね、すぐわかるんで、まあ、かなりね、おすすめになります。そういう自分のこう描きたいものをバッて描くときの参考として使うことができるんですね。で、先ほども言ったようにネットで調べるとですね、調べる時間かかるし、こう毎回ですね、こううまく調べないと同じものが出てきてですね、同じようなイラストになってしまうと、同じような参考を見てしまうってことも、ね、起こってしまうので、まあ、自分の撮った写真プラスそういう調べるとかね、そういう形で自分の撮った写真プラスがあると、よりですね、イラストのクオリティの違いに比例してくるかなと。思いますので、まあ、ぜひですね、まあ、写真、まあ、スマホで今撮れるんでね、パシャパシャパシャと撮って、冬のこの間にどっか出かけたりした時とかにね、写真撮って、初詣、まだ行ってない人とかね、行った時にパシャッと撮ったりとかね、そういう形で使ってもらえればと思います。雪とかですね、特に僕は鹿児島にいるので、雪全然降らないですね。なんですが、まあ、雪が降った時とかですね、もうせっかくなんでね、もう雪なかなか機会がないなと思ってひたすら写真撮りますし、そんな感じでこう、なかなか起きないこととかが起きた場合は、ひたすらね、写真を撮るチャンスです。で、写真はね、あって困るもんじゃないので、後から消せばいいですしね、もう本当に必要なさそうなやつは。なんでもういろいろね、いろいろな角度からいろんな形で、いろんな接写をしてみたりとか、もう引きで撮ってみたりとかね、いろんな形で撮ってみることをお勧めします。で、写真を撮ってしっかりそれをイラストに使ってあげて、自分のイラストのクオリティアップだったり、時短だったりね、そういうのに使っていただければと思います。今回の動画が良かったり参考になったりという方は、ぜひチャンネル登録、高評価のもよろしくお願いします。また通知のベル押していただけると嬉しいです。ウェブサイトやっておりますので、ぜひ概要欄からご覧ください。SNS もやっておりますので、フォローしていただけると嬉しいです。イラストの販売等をしておりますので、そちらも概要欄からご覧ください。メンバーシップも募集しておりますので、下のメンバーシップのボタンからご確認ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ハイキラストレーターのアリでした。さようなら。